今現状うるさくなってる要因はつないでやる。それによって右と左の音が消音し合う。なんとなくできましたがダメだ、もっぺん切るわ。サイレンサーを作りますがツイントルネードサイレンサーや。マフラーのさっきです。前回の続き、アツシ君のマーク2いよいよ進めていきます。前回も言いましたが、このマフラー直感、ほぼ直感、いやほぼ直感か、もうもろ直感の2本でそこまで来てるんで、かなりの現状リアピースがない状態で爆音です。一回この状態でどんな感じかっていうのをエンジンをかけてみます。いきます。これでまたバッテリー上がってたら笑うな。今現状うるさくなってる要因はもちろん触媒しかついてないサイレンサーが一切ない状態なのでうるさいのは当然ですが、さらにこれフロントから2本になってる。出口が増えれば増えるほどどんどん大きくなっていくんで、こいつが大きくなってる要因ではあります。もちろん太鼓ないのはもう問題外ですが、なのでちょっと一回やろうと思うのは、こいつをここで一回一本にしてやる。一本にしてやるっていうか、ちょっと横に橋渡しでつないでやる。それによって右と左の音が消音し合う、打ち消し合って消音するっていう理論。ほんま言うたらここにちょっとクロス入れてやろうかな思ってんけど、スペースがデフの加減でスペースがないんで、この辺でほんま入れれたらええねんけど、ここちょっとスペースがないから、ちょっともう横にパイプつなぐだけでも変わるんで、ここで一回つないでここまで2本でいきます。そして最終砲弾にする手前で70パイかな、1本にして砲弾でいこうかと思います。まあそれでもちょっと保安基準は厳しいんちゃうかな。まあやるだけやってみるわ。この特殊な形のフランジがうちにないんで、アツシ君にちょっとちょうだいって言うたらこんなもん送ってきました。このマフラーの多分原型やと思うんだけど、ただここ見たらめっちゃ狭い。ここにちょっとパイプ足すわけにいかへんから、ちょっと一回ここ切ってこの辺に横橋渡し切ってからつけてもっぺん戻します。ちなみに余談ですが、あつしくんこのフランジと一緒にこんなコーヒーを送ってきました。とりあえず冷蔵庫で冷やして飲もうと思ったんですが、なんか嫌な予感がしたんで賞味期限を見たんですよ。そしたら11年7月3日でした。おい、気づかんと飲んでたらどうするつもりやってん。はい、もともとあったこのパイプをちょん切って新たにここまで継ぎ足しました。そしてここに横、ほんまはここでさっき言ったようにちょっとクロスとかにしたかったんけど、見た目の関係でちょっとだからスペースがないから、今回はちょっともう横につなぐだけにしました。これで多少なりともないよりは音が小さくなると思いますし、音質自体もちょっと綺麗になると思います。それではつないでここから先を作っていきましょう。これマジでキンキンやで、多分キンキンケロンパやで。キンキンケロンパのクイズダービー。てててれてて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 れてれ。
はい、ここまでなんとなくできましたが、ダメだ、もっぺん切るわ。手強い。うまいことその間を60パイ、なるべく地上高を上げて抜くっていうのがなかなか厳しい。そんなよ60パイです。もっぺん切ります。もうこれ今日はダメだ、明日になるわ。ちょっとはい、あれからなんやかんやとやり直してやっとここまでできました。今このフランジから2本こんな感じで出てます。まだくっついてはないですが、ここまで来てとりあえず一旦サイレンサーを先に作ります。サイレンサーに合わせて今度ここの角度を決めていかないといけないので、ここつける前にまずサイレンサーを作ります。スーパードラッガー2風にこの70パイのパンチングでシングル砲弾にするつもりでしたが、こんな感じでここから1本にまとめてこんな感じでいくつもりでしたが、気が変わった。86のマフラー、最初に言うた通りこの動画は86のマフラーの1万1000回転計画の序章に過ぎないので、再びこのトルネードでこのサイレンサーをちょっとちっちゃめのサイレンサーを作って、こういくわ。2本これ淳君が言うとった後全然ちゃうけど、スーパードラッガー2って言うてたけど、俺思い出してん。確かなんかこんなちっちゃい砲弾が2個ついてるデュアルドラッガーっていうやつもあったと思うね。あったで確か。だからあれデュアルドラッガーって言うてなかったっけって言うて、ちょっと2本出しにするわ。なんでこれにするかというと、86で作ったインフィニティマフラー覚えてる？マフラー結局1回も使われることもなく、淳君車ぶっ潰して迷ったから、時の怨念でこの車を形状にするわ。インフィニティマフラー風だけど、今回は中身はトルネード、ツイントルネード。ほんでちょっと消音したいんで、今回はグラスウールも入れます。ツイントルネードマフラーちゃうな、デュアルトルネードマフラー、どっちでもいいわ。だからそれでいくわ。86につながるためのこれはマフラーやから、勝手にそうすることにしました。レッツゴー。はい、完成いたしました。こいつを合わしていい感じでまず溶接します。はい、できました。じゃじゃーん。見たことあるやろこれ。86の時のインフィニティ。これはインフィニティじゃないよ、これはツイントルネード。ツイントルネード。よし、こいつを合体していこう。なんとか一応いい感じの場所決めできました。バッフルの穴開けようか悩んだけど、当初の予定と違ってツインサイレンサーになったんで、多分いけると思うで。バッフルいらんと思うわ。ツイントルネードサイレンサーやから、最悪あかんかったら作ってから開けるわ。とりあえずもう繋いじゃいます。せっかく位置決めたんで、もう全部繋いじゃいます。レッツゴー。
完成させました。じゃじゃーん。デュアルドラッガー風ツイントルネード。つけるわ。言うとくけど最初に言ってたバッフルの穴開けてないからな。これでうるさかったらもうまた外してここ穴開けなあかんから。でもいけるはずやねんこれ、俺の計算では。つけるわ。